男性にこれをされたら簡単に落ちちゃうという行為やセリフを教えてください。これめっちゃベタなんですけど、やっぱり男性とドライブデートしてて、バックでなんかこうパーキングに入れるときにこう回す腕、何回見ても好きになっちゃう。何なんだろうあれ。人前でおならをしてしまって完全にバレてしまったことはありますか？その時はどんな感じになりましたか？あります、あります。2年前に夏に友達と沖縄に行った時の話なんですけど、男女6人で旅行に行ったんですね。で、その中に一人私好きな男の子がいたんですけど、まあ、置いといて、なんかみんなで一つの大きい部屋をシェアするみたいな感じになったんですよね。で、めっちゃ楽しくて、もうお酒もガンガン飲んで、で、翌日起きたら、そのお気に入りの男の子に、マリカの聞いちゃったんだよねって言われて、え、私なんか変な寝言言ったかなって思ったら、いや、おなら聞いちゃった。おならしてたよって言われて、もう、え、めっちゃ恥ずかしい、めっちゃ恥ずかしいってなりました。2100年に発売されたコンドームにはとんでもなくいやらしい機能がついていて、爆発的なヒットを記録しました。それは一体どんな機能ですか？なんだろう、もう光るのとか出ちゃってるしね。もう、なんかイボイボのとかも出ちゃってるし、なんだろう。匂いも出ちゃってますよね。あ、でも、ラズベリーとか、なんかイチゴの匂いとかじゃなくて、なんか人のことをちゃんと、なんかエロくさせる、なんか科学的になんか作ったケミカルみたいな、なんか人を、なんか、エロいようにさせる匂いをなんか練り込まされたコンドームみたいな。もっと盛り上がる。どうでしょうか。